ばな。答えてあればな。たひ。答え、答え、答え、答え。答え。キルがキラロ。答え。やっぱり。たひ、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 たひ。イェーイ。花道。答えて花道。アポロ。答えてアポロ。パタラワイ。答えてパタラワイ。メレニ。答えてメレニ。ケケカブ。答え。タヒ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 。ルワー。ルワがリップね。シロ。ルワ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 。ペリララ。ペラロ。マカポイ。ルワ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 仲間。ルワがトレイ。シハテ。フ。こっち。ルワがポタイ。ルワがタマ。ルワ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 。トル。タイ。ルワ。トル。トルなパワカ。トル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 。答えメテルワカトル。タイ。ルワ。トル。タイ。タピリルワカトル。イェーイ。トル。マチリ。タイ。ルワ。トル。トルがパワー。ハメプカ。ハメプカ。アイプラカ。タイ。ルワ。トルがアイプラカ。トル。タイケケ。ルワがケケ。トルがケケ。カウ。カウ。アイ。タイ。ルワ。トルがメレニ。レカ。トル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 トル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 ファタヘルはトルファファなカロティファtuya mai tin nama fa tinapai tai tapri te toru ka fa tai toru fa tai tapri here toru ka fa yay oh yuri kotai Tuturu. Erua ngapawaka. Toru. Fa. Fa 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 fa. Fa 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 fa. Yay!